2026年2月12日、ソウルでスイスの高級時計ブランド、ウブロは、BTS のメンバー、ジョングクを新たなグローバルブランドアンバサダーとして迎え入れたことを公式に発表しました。안녕하세요. BTS 정우입니다. 위블로라는 브랜드가 또 창의성도 있고 또 혁신이 되게 멋있다고 생각을 하게 되어서 함께하게 됐고요. 그리고 이 위블로와 저의 파트너십을 공유할 수 있게 되어서 되게 기쁜 마음입니다. この日は大々的なイベントが開催され、会場には多くの報道陣とファンが集まりました。ジョングクはフォーマルなスーツ姿で登場し、その美しい佇まいが大きな話題に。ファッションアイコンとしての存在感を改めて示しました。ジョングクはコメントで次のように語っています。2022年の FIFA ワールドカップでドリーマーズを披露した瞬間、ウブロと時間と音楽がつながったように感じました。今回のコラボレーションはその瞬間が一巡したような感覚です。ウブロの自信やクラフトマンシップ、独自の道を切り開く姿勢には常に感銘を受けています。一方、ウブロの CEO はジョングクについて、彼の情熱や進化する姿勢、限界に挑む姿勢はウブロの精神と共鳴する、とコメントし、両者のパートナーシップへの期待を述べました。この発表は、音楽と時計という異なる世界のオリジナリティと革新という共通点を象徴するものとして業界内外から注目されています。ジョングクがウブロのイベントで語った中には、BTS のカムバックへの言及も含まれていました。 앞서 말씀해주셨다시피 일단 컴백이 얼마 남지 않았기 때문에 매일 연습에 전념해서 시간을 보내고 있고요. 저희 투어도 기대를 되게 많이 해줬으면 좋겠고 BTS 많이 응원 해주시고 아미! 또 20일 나오니까イベント当日、ジョングクはクラシックでスタイリッシュなスーツを身にまとい、会場のフラッシュを浴びました。アーミーたちは SNS や掲示板で次のような声を上げています。美しすぎる、スーツグク最高すぎる、価格を聞いて驚いてるのかな、グク可愛すぎ、と反応しています。今回の発表は、ジョングクという世界的アーティストと老舗ブランド、ウブロとの融合という意味でも大きなニュースです。音楽と時計、双方における革新とオリジナリティという共通の価値観が評価されてのパートナーシップであり、ファンとファッション、ラグジュアリーブランドの双方から強い関心が寄せられています。 지금 35일하고 4시간 정도 남았으니까 열심히 준비할 테니까 많은 기대 부탁드립니다. 감사합니다. 유명해. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. 몇 시지? 위블로 타임.